はい、今回はダイキンのルームエアコンの取り付けということで、続きの方ねまた、やっていきたいと思います。前回ね、ナイキからのね缶のね、つなぎ込みしました。こんな感じでね、エアコンテープ巻いてこんな感じで固定しました。今日はね、外気の接続ねしていきたいと思います。あらかじめなんだフレアナットつけてあります。養生剥がしてね接続していきます。ナイロンもねしっかりつけて、こんな感じかな。適当ですね。大体つけて、指でね結構入ってきます。指でねしっかり入れてから、締めるということですね。指でね、しっかり結構ね指で締めると入ってくんで、指で締めても入らないのにこう締めてしまうとネジがバカになってしまうということで、言ってました。ですのでね、気をつけてね、はい。このぐらいかな。だいたい適当にはい、いけるみたいですね。今本を戻します。はい、戻しました。はい。で、次ね、線をつなげていきます。こんな感じかな。そういう感じかな。
たいと思います。じゃあね、この前回はこのね厚みの1個半、同じようにね1個半ですね、置いていきます。ですね。で、黒白赤あるんでね、黒白ここでね差し込みます。よし。これでね、差し込みの方は終わりました。本当ならね、真空ポンプでね真空にするんですけど、真空ポンプないんで、エアーパージっていうね、方法を、なんか他の動画でもやってるんでね、それで、挑戦してみたいと思います。はい、エアパージをね最後入れていきたいと思います。動画だとね、なんか適当にやってるんで、適当に、やってみたいなと思います。いいかな。ちょっと緊張しますね。初めてなのでね。それではね、開けます。閉めるかこうか。こんな感じですかね。はい、結構な勢いでね、ガス出ます。ちょっとやればよかったかな。しっかりね、開けます。はい。ね、こっちもね。開けます。はい。開けました。ね、閉めて。試運転の方ね、試運転の方ね、していきたいと思います。これで、あとカバーつけて、何かな。
以上でね、つなぎ込みの方終わります。最後にね、試運転また動画撮って、やってみたいと思います。チャンネル登録お願いします。